はい、ヨシです。今回はですね、ゲームボーイアドバンスですね、こちらの、白いやつをですね、IPS 液晶 V3 に、したいと思います。一応液晶がこちら取り寄せたやつですね。でこちらが、シェルをファミコンカラーなんですかね、なんかちょっと変わった色にしようかなと思って、この色を取り寄せました。なんかここの部分もガラスみたいでちょっといいですね。まあ、ちょっと噛み合わせとかも、なんか前もゲームアドバンス、こちらやったんですけども、これは V2 ですね、V2 にしたんですけども、結構あの物が、シェルって結構、なんですかね、アリエクスプレスさんのやつですと、良くないっていうか、噛み合わせが良くなかったりするんですけども、これなんか割と良かったので、まあ、期待してこれもちょっと買っちゃいました。今度はファミコンカラーにして、こっちの V2 の方はスーパーファミコンのカラーですね。で、V2 の方も見てください、この液晶の綺麗さ。ちょっと光っちゃってるかな。こんな感じですね。結構綺麗だなと思うんですけども、一応こんな感じで、これが普通状のやつですね。でちょっと真ん中が焼けちゃってるので、本来の性能が出てないのかもしれないです。こんなに見づらいんですよね。これ同じスーパーマリオなんですけども、こっちはこんな感じで、こっちはこんな感じですよね。なんで、これを今度はですね、新しい進化系のなんか省電力らしいので、V3 の方に交換したいと思います。じゃあとりあえず、これ分解して、仮組みして、ちょっとあの動作確認だけしたいと思います。じゃあ後ろですね、電池ボックス外しまして、6箇所、Y 字ネジですね、6箇所やって、ここが十字ネジですので、こんな感じのやつですね、 Y 字系の形のしたネジで、6箇所開けて、1箇所電池ボックスのここだけプラス外してきます。一応こんな感じで外しましたので、でこれ外し蓋を取ります。フレキシブルケーブルとかないと思うので、そのまま外しちゃいますね。本当は前にガチジャンクで500円ぐらいで買ってきたやつ、金色のやつなんですけど、液晶も液漏れで、そちらでやろうと思ったんですけども、ちょっと部屋の片付け中でですね、見当たらなくなってしまったので、急遽同じような価格帯のこちらの、ゲームボーイアドバンスでちょっとやってみたいと思います。ちょっとこちらの方も動作確認しないと、返品期間とかがあるのでで今すっごい部屋の模様替えをしてるんですね。あ、で一応3箇所中はですね、3箇所ネジありますので、そこを外してきます。部屋の模様替えをすごいしてましてですね、まあ、ちょっと見せれるような感じになったら、ちょっと軽く見せても、お見せしてもいいのかなと思うんですけども、ちょっと若干仕事のスペースがあるので、そこは映らないようにしながらちょっとやりたいと思います。あ、これは40ピンなんですね。40ピンと、32ピンがあるんですよ。ここの、フレキシブルケーブルのやつが、これは40って書いてあるんで、ここの、やつが40ピンのやつですね。じゃあこれフレキシブルケーブルを外します。ちょっと外すときはちょっと丁寧にやらないと、破損しちゃう恐れありますので、気をつけてやってください。これで剥がれますので、はい、 OK ですね。なんかこれ白だから分かんなくなりそうだな、パーツが一応こんな感じでできましたですね。こちらの、新しい IPX 液晶の V3 の液晶40ピンだから、こっちの幅広の方だよな。どっちだ、幅広はどっちだ、こっちか、こっちですね。これで、ちょっとフレキシブルケーブルを、逆に刺さないようにちょっと注意しながら、この3つを、組み立てたいと思います。これはこっちかな、そうだな、これはこっちですね。こんな感じで、組みました。じゃあちょっと電池をセットして
動作確認してみたいと思います。はい、それではちょっとソフトもセットしましたのでスイッチ入れてみたいと思います。スイッチオン。きたー、すっげー綺麗なんだけど、わかりますかね、ちょっとなんか光っちゃってる感じなのかな。まあ、とりあえず、正常に動作しました。まあ、ちょっと一応軽くあれですね、V2 のやつも、やっぱなんかあれですね、 V3 の方がより色が鮮やかな感じがしますね。まあ、とりあえず一応こんな感じですね。じゃあ、次の作業に移ります。外側の方ちょっと、セッティングしなくちゃいけないので、でもあれなんですよね、最初は全部自分でやらなくちゃいけないので、これをこっちに貼り付けないのかな。これで OK かな。とりあえずこれは貼ったままで、傷ついちゃうといけないので、ちょっとこれソフトも塗っとこう。あー大丈夫かな、なんかやっちゃったような感じが、大丈夫かな。あとですね、これ、両面テープ、液晶固定するための両面テープをちょっとこちらの方に貼りたいと思います。一応こんな感じでちょっと、両枠、貼りました。で、液晶なんですけども、貼る前にですね、これをあのちょっとこんなグラグラ動いてると後々壊れちゃうといけないので、フレキシブルケーブルがピンと貼るような感じで、両面テープでちょっと固定したいと思います。こんな感じで、固定しました。じゃあこれをちょっといよいよ固定したいと思います。これ表裏どっちなんだろうどっちだろう、ちょっと確認しますね。あ、わかりました、こっちの向きですね。逆に貼り付けたらおっかないわ。じゃあちょっと両面テープを貼って、慎重に貼りたいと思います。一応ちょっと慎重に、組みました。で、今回の自分のキットはですね、心にこれ透明な、あんこみたいなのかましてるんですよね。で、これをかませて下に押し付けて、で、あとこっち側ですね、こっち側に押し付けてって感じで、設定するとちょうどいい感じになる感じですね。で、これに関してはなんですかね、モニターの設置に関してはすごい慎重にしてやった方がいいですね。なんかちょこっと斜めになっちゃうとか、あとは下の方に隙間が出ちゃうとか、上が隙間出ちゃうとか、そういうのが結構起こりやすいので、結構気をつけて、やった方がいいと思いますね。じゃあ次ですね、これをここをとりあえず、フラットケーブルをですね、ちょっと差し込んで、固定します。で、ここのフラットケーブルのところなんですけど、これが、この端子があるんですよね。これをなんかこっち側に、軽く折って、固定するらしいので、ちょっと両面テープで貼り付けたいと思います。一応こんな感じですね、ここのところ、両面テープで貼り付けました。ちょっとですね、ここまでできたら一旦外して、基板メンテナンスしなかったので、メンテナンスしたいと思います。こちらの基板はこんな感じでほとんど、完成ですね。あと組み上げ、普通に、逆手順で組み上げればおしまいなんですけども、こちらの方はですね、ちょっとほこりがこんな感じで溜まってたりとかするので、ここら辺とかですね、スピーカーのあたりとか、でここら辺のゴミをちょっと取り除いて、こういったスイッチを接点復活スプレーでちょっと、あとこれくらいのスイッチですね、やりたいと思います。で、あとなんですけども、ここの、Q2 っていう端子、この端子が Q2 って書いてあると思うんですけど、この Q2 のここの左側の端子 と、ここの右側の端子を、ジャンパーしてあげると、さらに、鮮やかに映るらしいので、ちょっとまあ掃除したらそれをちょっと やりたいと思います。
一応ここら辺とかこんな感じでちょっと掃除しておきます。こういったホコリが、ショートの原因になったりとかしちゃう可能性あるので、丁寧に取っていくのと、あとこちらの方ですね、端子の部分ですね、ここら辺接点ちゃんと磨いて、しっかり掃除したいと思います。接点のところもですね、こういった感じで、ゴミを取り除いた後に、拭いてですね、ちょっと余分なやつは取るような感じで、しっかりメンテナンスします。接点復活スプレーも拭きすぎると基板を犯してしまうので、少量ですね、できるだけ少量にして、こんな感じで丁寧に余分な分は全て拭き取るみたいな感じですね。でこっちのスピーカーの方なんですけど、近々ちょっといいスピーカーに交換してアンプも取り付けたいと思ってます。なのでこの現行のまんまの、スピーカーでいきます今回は。じゃあとりあえずですね、ここのところ無水エタノールでちょっと綺麗にしてですね、なんかこれやばそうな気がするな大丈夫かなこんな小分けの、フラックス塗ります。とりあえずハンダモリモリしますね。じゃあハンダモリモリしていきます。なんかもうハンダモリモリの段階で俺のレベルを超えてるような気がするなこれやべえなこれ、見えねえし、ちょっと明るくしちゃいます。漏れてないけど、まあいっか、あのぐらいで。よし、高望みはいけない、キノコ堂でをしてやるのがいいかな。よし、じゃあ次はエナメル線で。どこだったか分かんなくなっちゃう。ひっつけ、ひっつけ、ひっつけ、ひっついてない、ひっついた。よしよし、なんか取れた取れたぞ。ひっついた。ちょっとゆとり持ってやろう。本来の、解説の写真はもっと小さめな感じだったんだけれども、線は短めでやってたけど俺の技術は無理だ。あ、取れちゃった。ついたかな。よし、もうこれでこれでおしまい。あ、なんかまた外れた。あ、ちょっともう一回やり直します。四苦八苦しましたけどやめましたこれダメだな。最初の予感通りちょっとですね、自分の腕ではまだ無理でしたね。
なんか壊しそうだったので、ちょっととりあえず今回はこれでおしまいにします。でさっきのところに戻って、組み上げたいと思います。はい、では先ほどの場所に戻ってきました。一応もうあとは逆の手順なので、ボタン類やって、ネジも、新しいのがあるので、新しいのに交換して、あとここシールを貼りたいと思います。とりあえず組み上がりました。いいっすね、なんかファミコンカラーですね。じゃとりあえず、動作確認してみたいと思います。で、組み立て自体は逆の手順なのでさほど難しくはないんですけども、この自体が、新品なのでネジ山ができてないんですよね。なので、ネジ回すときはもうこのバフ付きを確認しながら、最低限の力でバフ付きがなくなったらもうおしまいみたいな感じで、で立て付けが甘いのもあるので、そういったのはもうバフ付きしたのもある程度諦めちゃった方がいいですよね。ちょっとやっぱ安い素材で作られているので、まあちょっとうまくいかない場合も中にはあります。で今回これに関してはかなり精度がいいですね。前のこちらの V2 のやつもなかなか良かったんですけども、これもなかなかいいですね。中華のやつって結構外装がやっぱなんですかね、ちょっと良くないのがあるんですけども、すっげー綺麗です。何も言わずにちょっとスイッチ入れちゃったんです。すっごい綺麗、見てくださいこれ。ちょっと待って、 V2 のやつとちょっと比べてみましょうか。ちょっと V2 全然鮮やかさが違うな。ちょっと見てください、こんな感じっす。なんかですね、V2 のがちょっと白く感じますね。でこっちの方が色が鮮やかに感じますね。V3 の方が見た目は一目瞭然で全然違います。こっちの方が薄いっすね、やっぱ。でこっちの方が色合いが濃くて鮮やかです。むちゃくちゃ綺麗。値段がちょっとやっぱ割高ですよね。V2 の方は今だと、ケース付き、このケース付きで、4000円くらいかな。でこっちの V3 の方はケースなしで5000円近くしたと思うんですよね。なんでケースの分1000円分ぐらいちょっと違うのと、本体もちょっとやっぱ5、600円とか1000円ぐらいちょっと価格差が出てるっていうので、やっぱ V3 の方があれですね、性能アップしますね。でこっちの方が V3 の方が省電力らしいんですよね。なんで買う場合にはあれですね、 V3 一択じゃないですかね。これすげー違う、色合いが。一応今日はこんな感じでですね、ゲームボーイアドバンスのIPS 液晶を交換してみました。V2 と V3 の、比較もしてみました。で V3 の方が全然綺麗。色鮮やか、こんなに違うと思わなかったですね。実際ちょっと組むまでは買うまでは何ですかね、まあ省電力だろうとかその程度ぐらいしか思ってなかったんですけども、こんなに違うと思わなかったですね。なんか次あれですもんね、 V4 がもう出回ってるみたいなので、 V4 もちょっと手に入るようになったらですね、またちょっと比べてみたいかなと思います。今日はこんな感じで、スーパーマリオブラザーじゃない、ゲームボーイアドバンスの、IPS 液晶交換でした。 V3 に変えました。編集したらですね、ちょっと V3 と V2 の画質の違いがちょっと分かりづらいみたいな感じだったので、ちょっとですね別撮りで撮影してます。こちらが V2 ですね。 V2 で V3 がこんな感じですね。近くに寄せないとちょっと分かりづらいですよね。やっぱ V3 の方が全然色鮮やかですよね。なんか青の発色がもう全然鮮明ですよね。
で一応参考までに SP のこれ V3 なんですね。 V3 もこの SP の V3 も発色すごいいいんですよね。こんな感じでほとんど変色ないですよね。ゲームボーイアドバンスの V3 と、SP の V3 どうですかね。こんな感じですね。ただやっぱあの V2 の、IPS だけちょっとやっぱ鮮やかさがちょっと劣るって感じなんですかね。色鮮やか、青の発色だけなんですかね。こんな感じですね。まあ、一応こんな感じで、ちょっと発色の具合、確認していただきました。こんな感じでですね、今日は、ゲームボーイアドバンス500円でジャンクで購入してきたものを IPS 液晶ですね、V3 アリエクスプレスですと V3 が最新版なんですかね。でそちらの方に交換しました。 V2 の方でも結構満足してたんですけども、 V3 はもう全然違いますね。こんなに違うとはびっくりしました。すごい感動しました。こんな感じで今日はですね、ジャンクで購入してきたものを、リフレッシュしてですね、IPS 液晶の V3 に交換しました。こんな感じでですね、日々ですね、ゲーム関係の動画を上げております。基本的にはジャンクで購入してきたものをメンテナンス、清掃、分解ですとか、あとは故障してたら、修理とかも行っております。今回は、ジャンクのもの別に壊れてなかったんですけども、でも液晶の部分は、異常でしたね。だったのでそちらの方をですね、最新の IPS 液晶に交換しました。こんな感じで、日々、ゲーム関係の動画を上げております。もしよろしかったらですね、チャンネル登録、グッドボタンを押していただきますと非常に励みになりますので、ぜひよろしくお願いいたします。また頑張って動画作りますので、ぜひ見に来てください。ではまた。